こんにちは、あきです。今回はとても歴史的なレンズだけれどとても使いにくいレンズで撮った写真の紹介です。今回使ったレンズはニコンから発売されていた 43mm から 86mm F3.5 透視のズームレンズです。昔からニコンのカメラを使われている方だったら当然知ってるかなと思いますし、そうじゃなくてもこのレンズの存在は知ってるって方は多いかもしれません。このレンズは国産初の標準ズームレンズとして有名な子です。このレンズは初期型から考えると大体20年ぐらい生産されて発売されていたかなり息の長い製品でした。途中でね、光学系が変わったりはしてるのだけれど、この焦点距離とこの絞りっていうのはずっと続いていました。この子の知名度が高いっていうのは、もちろんその国産初っていう栄誉もあるんだけれど、まあ何より見かける機会が多いですよね。特に中古屋さん、ジャンクみたいなところに行くと、大体1本ぐらい転がってるような、そのぐらい普及していたレンズです。私も見かける機会はかなりあったんですけれども、まあなんかそんなにね、やっぱりズームレンズって惹かれなかったから、今までどうしても単焦点大好きだからうまくね手に取らなかったんだけれど、まあそういうねちょっと歴史的なロマンを求めてみるのもいいかなと思ったのと、あとは1000円で安かったからつい買っちゃいました。このレンズのスペック的な特徴っていうと、とてもとても悪いところしか今のレンズの基準で言えば出てこないようなレンズです。まあ何せまずズーム倍率がたった2倍や、すごいんだよこの時代初だからね。なんだけれど今からしたらたった2倍って言われるし、絞りだってまあ F3.5、まあ、F4 透視のねちっちゃいズームレンズはあるけどねみたいな感じで言われるような、そんな明るくはないレンズで、何より最短撮影距離が全域で 1.2m、43mm でも 86mm でも 1.2m、つまり寄れないような子です。そして私が持っているのは、オートの時代、オート C でもないような時代のなので、コーティングはすごい弱いです。なのでね、逆光耐性なんかも非常に弱いって言われる部類のレンズです。そのレンズで撮ったご近所の河津桜がこんな感じ。すごい綺麗じゃないですか。キラキラしてるよね。明るい感じでさ、いいよね。でね、もちろんこの写真見てもらえればわかるように、周差まみれでございます。まあ私あんまり歪みとかはよくわかんないから、まあそれもね、すごいあるらしいんだけれど、まあ何よりね、やっぱピント面だってちょっと滲むし柔らかいし、ボケはなんかよくわかんないね。うるさいのかな、賑やかなのかな、みたいな感じだし、まあね、性能的にはね、そんなもんさっていう感じのレンズ。だから、まあよくね、ネットで検索してもらえるとわかるのだけれど、まあダメなレンズだっていう風にすごい言われるんだよね。歴史的な意義はともかくとして、性能としては、まあ名レンズ、つまり迷う方のね、名レンズみたいに言われちゃうような子なんだけれど、私は別にこれ撮っててそんな風には思わなかったよ。この日はね、雨上がりの朝だったので、まだまだ桜たちのお花も濡れてました。だから水滴ついててね、すごいキラキラしてたんです。背景の玉ボケなんかは、そういう桜の水滴とかがボケてるんじゃないのかな、多分ね。で、これね、やっぱお日様が当たってる時だと、こんな風にすごい綺麗なんです。ただ雨上がりでもあったので、まだ雲があって、曇ってるタイミングっていうのもありました。まあそういう写真はね、これから出てくるかなと思うんだけれど、やっぱり光がたくさんある時って、こういうね、なんかよくダメだって言われるようなレンズでも、もう綺麗じゃん、すごいじゃん、綺麗だ、楽しいってなってたんだよ。確かに 86mm で最短撮影距離 1.2m なので寄れない、そう寄れないよね。私が使ってるのは富士の XE3 だから画角的にはね、まあ 1.5 倍クロップみたいな感じになるから見た目上はちょっと寄れるような印象にはなるんだけれど、まあとはいえね、レンジファインダーの時代で 85mm で 1m っていうレンズはね普通にあるわけだよね。 90mm とかでもあるわけで、まあそこから考えてもね寄れない部類だなぁとは思う。ヘリコイド付きのアダプターを今回は使っているので多少はね改善されるのだけれど、まあ元々の繰り出し量がそれなりにあるレンズでヘリコイドでねちょっと伸ばした程度だと、まあそんなに劇的には変わりません。なので近くで撮りたい、お花を大きく撮りたいっていう場合には向かないレンズだなとは確かに思うよ。もう一歩寄れたらな、もうちょっと近づけたらなっていう場面はかなり多かった。そういう意味でも非常に使いづらいだけれど楽しいんだよこれが。寄れないんだったら寄らなくてもいいようなものをメインに据えればいいんです。例えばドアが開いたって近づけない上の方のお花とか、あるいは前ボケを入れてちょっと向こう側にあるお花とか、そういうのをね寄れないなりに撮ってました。そうすると必然的に、じゃあ背景はねどんな色で染めたいかなとかねって考えると、どの向きから撮ろうかな、でもその向きだとここに前ボケが入れられないなとか、あと画面の中の色
色の比率をどうしようかなとかね、いろいろ考えることがあります。それがね楽しいんだよ。まあド M だからかもしれないけどさ、だけれどなかなかに楽しいレンズなんだよこれ。ちなみに曇ってる時に撮るとこんな感じ。やっぱり光がフラットになってしまうよね。まあそれでもさ、ピンク色でね染めてあげるみたいなことはできるから、やっぱりそれもね価格というか撮るアングル次第かなとは思うんだけれど、例えばこの前ちょっと載せた動画のねやつみたい、例えばノクトンのね 35mmF1.2 みたいに、まあ極端に明るいみたいなレンズじゃないから、やっぱり F3.5 で、で寄れないし、別にね 86mm だから超望遠ってわけではないし、ボケがねすごい大きいわけでもないしとかなると、やっぱり曇ってる時のね、うーんどうしようかなっていう悩みはねさらに深くなるよね。光ってればね、さっきみたいにキラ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 してさ、もうなんかどっから撮ってもキラキラみたいにできるんだけれど、フラットな時はさどうしようっていう悩みは確かにある。とはいえ本当にどん曇りとかじゃないから、待ってれば光は差してくるわけで、そう光らぬなら光るまで待とう、ホトトギスみたいな感じでずっと光るまで待ってました。ちょっとでも光が差してくると柔らかい感じ、しかも明るくって光ってて、で収差というかなんだろうね、ハイライトのにじみも収差なのかな、まあそういうのもあってさ、すごいふわっとした感じ、明るいっていう感じになるじゃないですか。これ前の動画でもそうだったんだけれど、やっぱりねハイキーで撮りたいなっていうのがすごいあるから、ハイキーで撮った時のふんわり柔らかい可愛いみたいな感じはすごいこのお花にも合ってました。こんな風に学校で撮ったりもしてました。透け感が可愛いな、綺麗だなって思って撮ってたんだけれど、まあ確かに縁のところなんかフリンジみたいなのはすごい出るよね。めちゃめちゃ目立つかっていうと、まあそれはね撮影の条件次第なのかもしれないけれど、今回はそうは思わなかったな。ただ柔らかい、とにかく柔らかいなって映りはする。なのでシャープにね拡大してなんかねすごい綺麗みたいなのが目指したい人は、もちろんこのレンズはダメレンズになるんだろうなとは思うよ。だけど私はそういうね綺麗に映るレンズももちろん好きだよ。だってズミクロンとかだって使うことあるわけだし、まあそういうのもあるんだけれど、このレンズみたいなね、あふわふわだね、全然ピントうまく合わないねみたいな感じの子も好きだよ。まあこれはねその個人の好みの問題だから、いろいろ言うものでもないんだけれど、私の場合はっていう注釈をつけておいて、私の場合はすごいこういう使いにくいレンズっていうのを使って、なんかね、綺麗な写真、自分好みの写真が撮れた時っていうのはすごい嬉しいんだ。なんかそういうのってない？ないかな？皆様あんまりないかな？なんかさ、世間がさ、もうダメだね、このレンズ全然使えないよみたいに言ってるのを使って、ほら見ろ、綺麗だろってしてあげるのってさ、なんかちょっと良くない？楽しくない？そういう時って、なんかこのレンズをね、うまく使いこなせた、やったーみたいなね、達成感もあるわけだよ。だから、まあ、こういう使いにくさは私は大歓迎です。ということで今回はズームニコール 43mm から 86mm F3.5 っていう古いズームレンズで撮った写真の紹介でした。まあ古いっていうかね、もう国産初だから一番古いんだよね、標準ズームとしてはね。なんだけれどやっぱりこういうレンズで優しく撮る、まあその特性を生かしてって言えばそうだよね。このレンズでシャープになんかキリッとしたかっこいいのを撮ろうみたいなことを考えるとすごい大変なんだろうなって思うんだけれど、まあ優しくねふわふわって感じで春の花を撮るんだったらすごいいいと思います。ちなみに今回私あんまりやっぱりズームしてないんだよね。ズームはしてるか、望遠端か広角端しか使ってないから、例えばね50何ミリの時はどうなのとか、そういうのはわからないです。私は単焦点ばっかり使う人なので、そんな感じのズームレンズの使い方をしてますが、被写体と光を選んであげて、あとは構図も選んであげれば、すごい選ぶものたくさんあるけれども、そうやっていろいろ工夫してあげると、このレンズはねすごい良い絵を出してくれます。まあ、こういうのがね好みの人だったらっていう注釈はもちろんつきますけどね。この動画を見てくださってる方の中には、持ってるよとか、なんならコレクションしてるよみたいなマニアもいるかもしれないし、もうね使いこなしてるぜみたいな人もいると思うんだけれど、まあ、皆様もねぜひ持ってる方感想聞かせてください。で興味を持った方はね、ぜひそのねいいなって思ったとかね、こういうのも楽しそうだなって思ったとか、そういうコメントもどしどしお寄せいただけると嬉しいです。これからどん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 桜も咲いてきたり、いろんなお花が咲いてきますので、これから動画もたくさん作っていきたいな、写真もたくさん撮りたいなと思うので、ぜひこれからもご覧いただけると嬉しいです。きっとこのレンズもねまた春までたくさんたくさん出てくることだと思いますので、他にも写真気になるなっていう方はチャンネル登録していただけるととてもありがたいです。ではまた別な動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。